玄関生ゴミ臭いよ。個人指導してくれるの。私、ほら、上がり症だから。
驚かれるのか理解しかねる。ないな、必要上致し方ない場合もある。葉月との会話に頻繁に出てくる。それで起こしてくれたのか、感謝する。昨夜思いついたことがあって実験していたのだが、寝ないで学校に来たのはさすがにまずかったらしい。ほうきとちりとり。証拠隠滅。知られると機材の弁償を求められる。衝撃波。ビーカーが壊れる程度のものだが、伝導率を良くしたら威力が増すかと思う。簡単にできる。今度やってみるか。遅刻だよ。今日はセーフだな。武田君、人のこと言えないでしょ。いつもワンツーフィニッシュのくせに。こいつはただの寝坊。僕は身だしなみに時間がかかっているのさ。この違いは大きい。あれ、ずいぶん前に学校に着いてたのに今教室に来たのか。どへー、遅刻対応がそんなに。何があったんだ。この親友の僕に打ち明けたまえ。その空白の時間に決められたんだぞ。なんでは女の子だな。呼び出してもかかった。おめでとう。もう私のせいで彼女ができないなんて言いがかりを聞かずに済むよ。まあそれが事実ならな。やっぱり。今日バイトは？よっしゃあ、ゲーセン行こうぜ、ゲーセン。な。ほう、今日発売の CD。さすがバイト人生お金持ち。おごって。いや、デート代かかっちゃって。20分後かよ。旦那、いい情報がありますぜ。女です。女 A バーガーで手しませんか。いいかも。練習して緑ちゃんとハーモロ。たまにはお前も付き合えよ。